佐藤のぞみと、おろかと、マリナルと、雪村と、パパです。パスワニお題しりとり。うわ、ということで、今からお題、例えばメンヘラとか怒りながらとか、そういう感じでお題を決めたしりとりをね、しながら会話をしてもらいたいと思いますよ。まあ、はい、歌い手って演技が必要になる歌とかもあるじゃないですか。表現力、そう、表現力が大事になってくるので、まあ、その表現力を高めるっていうのもね、大事なので、今回はまあさらにしりとりをしながら、感情を乗せていけたらなと思いますので、で、今日はね、2-2で分かれてやっていこうと思いますよ。そして審査員はおろかちゃん。はい、ゲスト審査員のおろかと申します特別講師の僕です。はい、よろしくお願いします。まあ、なので、まあ、同じお題でそれぞれやってもらって、どっちの方がね、よりお題に沿っててしりとりが綺麗だったのかをね、審査していけたらなと思いますので、よろしくお願いします。はい、お任せください。はい、1個目のテーマ、メンヘラで、しりとりをやっていきたいと思います。お題はメンヘラで、会話スタート。メール見たのになんで返事くれないの？おお、飲んでたからさ。さっきそんなこと言ってなかったたまたまその時返事できなかっただけだよ。夜もいつも出歩いて全然帰ってこないし。仕方ないだろ、仕事なんだから。はっ、ライブだって先週遊びに行ったりもしてたのに。人間関係大事なんだから文句言うなよお、酔っ払って暴力振るってくるし。ダメだよそれは。死んでやるなんでそっちが死ぬの？逆だろう。死んでやる、そんなこと言うなら。もう知らない。命は大事にしなきゃ。私の腕を見て。ちょ、ダメ。マリナル、それは LINE 声だよ。ダメだよ。失礼しました。ダメだよ。アウト、アウトでした。あ、ダメだった。はいはいはい。ダメだった。じゃ、続いて。ゼパちゃんと雪村やっていきましょう。はいはいはい、それでは会話スタート。めまいとかが結構症状出ているんですけどそうですね、そこから言ったら、まあ、不眠症っていうことでしょうか可能性は高いですね。あ、じゃあもう眠りが浅いということでしょうかね。診察受けてる。メンヘラとは？眠り、そうですね。入眠が難しいとかですか？あー、患者さんの症状であったら、まあ、その気が落ち込んだりとか、夜するとかいう感じですかね。猫とか飼ってみたら、あのアニマルセラピー的にいいかもしれないですよ。まあ、夜寝れなかったりとかしたら、まあその猫ちゃんとか飼って、まあ一緒に遊んだりするのもいいです。すいません、うちではちょっと治療しきれないかもしれないですねまあネイルとかしてみても気分転換になるかもしれないですね。メンヘラ関係なくなってきたメンヘラ関係ない。メンヘラ関係ない。ダメだこれ。ダメ、終わり。カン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 。いや、メンヘラ関係ないし、両方医者？どっちが？両方医者だったよね、今ね。両方医者だったなくなったよね。自分の中では、ちょっと雪村さんにメンヘラやってほしかったんですよ。あ、そういうことね。そうそう、なんだ、どうしたら医者が二人になっちゃったんだ。小屋おろかさん、さすがにどっちですか？もう文句なしの、マリナル佐藤のぞみチーム、ウィンですね。やったー、やったー。まあね、さすがに。よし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 。続いてのお題が、イケメンでやっていきましょう。イケメン、はい。それではマリナル雪村チーム
スタート。いつにも増して可愛いね。おお。ゲボ。猫みたいに今日も可愛い。今から一緒に遊ばない？声よ。行く。すぐ行く。クリスマス予定空いてる？一緒にイルミネーション見に行かない？行くです。選択肢以外あるんですか？彼女にしたいぐらい好きかも。もうその言葉取り消せないよ。夜時間あったら電話できる？言われて。ルンバでお掃除しながら夜を待ってるで。カカカカカカカ。待ってマリナル。ルンバよ。急に。今すごいギラギラしてる。どうしても思いつかなかった。ごめんねごめんね。今めっちゃ良かったのに。今答えなんとか。では続いてゼパのぞみやっていこうと思います、うん、ではスタート。いいか、俺以外見てんじゃねえよ。おおお。夜も一緒にご飯行かないかい？いいけど、もちろんお前のおごりなんだろうな。まあ、納得できればいいから一回相撲で決めようよ。相撲？イケメンめ、そう、珍しい決め方してる。よし、来た。じゃあ、相撲で決めるとしよう。うちの、あの、通ってる学校、結構相撲強いんだけど、勝てるかな？なかなか激しい戦いになりそうじゃねえか。勝ったら、このご飯全おごりな。なあなあな勝負にならないようにしろよ。夜毎日相撲の練習してるから勝てる自信は十分にある。待ってよ、イケメンってなんだよ。やっぱ、いや、相撲はミキシもイケメンだけど、確かにミキシもイケメンだよ。確かに、かっこいいよね。あの、頑張る。イケメンって相撲で決めるイメージありません？ないよ。いや、大阪やりますって、ほんまに。大阪は相撲で決めるの？そうなの？イケメン関西、相撲で調べていいか？いいよ、調べよ、調べよ、関西、相撲出てくるかな？なんか相撲でしょう。イケメン、わかんない。19歳、イケメン力士が登場。すごい体つき、かっこいい。声優に続く。ないけどね。ない。いやいやいや。あ、じゃあ違った？ローカルローカル。ゼパちゃんの周りにゼパちゃんじゃないけど。それめっちゃローカル？めっちゃ現実的なんですよ。マジか。はい。ということは、勝ったのは、マリナルと、雪村ちゃんチームでーす。ルンバで勝てるんだ、ルンバで。ルンバでね。いやいや、だって、いや、そんなんだって部屋綺麗にさ、迎えたいじゃん、やっぱ、好き気は。そういうことね。大事大事。大事。最後の時点で諦めてたのに。続いてのお題はロリでございます。ほう、うん、じゃあ雪村ちゃんからロリ、お題はロリでスタート。ロールケーキおやつに食べたいな。な、何か欲しいものない？他に。ちょっと待って、怖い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 よ。ネットしてる。今はプリキュアの変身グッズが欲しい。いいね。それじゃあおじさん家に行こうか。誘拐。家族から知らない人にはついて行っちゃいけないって言われてるの。ノリとかで、家族、あの、お父さんとかには言ってるから大丈夫。怖い。不格好なおじさんにはついていきたくない。おぉ。めっちゃ言う。イケメンってよく言われるけど、おじさんは、不格好な人なのかい？
イケメンとはほど遠い。辛辣辛辣。いいからさっさとついてきな。怖い怖い。何するんですか、いきなり。やめてください。ピーポーピーポー。アウトだ。いやだだだだだ。犯罪者いたけど。犯罪者いたけどね。最初めっちゃねっとりしたね、ゼッパで喋り方。そう、衝撃的だった。一言目。どんなふうに来るのかなって思った。吊るされなかったっすね。吊るされたかったんだ。彼女同士のすごいほんわかした会話とかが ね、 ね、聞けるかなと思ったら。おじさん来ちゃってびっくりしたよ。ロから始まる言葉からスタート。ろうそく勝手に消さないでよ、私のケーキだよ。4つに分けてみんなで食べよう。ろうそく消してほしくなかったって話なのにバカかーん。おじさんいる。バカって言う方がバカなんだよ。よく考えたらそうかもしれない。ごめんなさい。いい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 よ、泣かないで。でもでも怒ったから、怒ったから泣く。クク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 。苦しい気持ちにさせてごめんね。寝たら治るからいいよ。おやすみ。賢いなロリ。おお。水飲む。寝るのに。寝るのに。無料ですか。賢すぎる。なんだこのロリ。カルシウムも取れる水だよ。え？よくない水かも。ちょっと怖いかもしれないので、いらないので、お前が飲め。おー、珍しいことを言うね君。え、待って、どう、え、水にカルシウムは入らないと思います。入るの？飲んでみないと効果はわからないじゃないか。カルシウム取りたいので、では飲みます。ごくごくごく。うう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 バタ。た助けを呼ばなきゃ。誰かこっちに来てください。こっちでも事件が起きてる。なんで最後警察来るんすかね。なんか両方事件起きたな。なんか起きたね。最初可愛かったのにね、二人ともね。確かに。ね。ちょっと私はでも予想外の方にね。あ、そうなの？マリナレが、でもマリナレが負けたが。え？そうだっけ？怖い。ということで、おろかちゃん審査お願いします。はい。今回はですね、あのキャラの一貫性という意味でですね、ゼパと雪村の勝ちです。ルリとおじさん急成長だったね。なるほどね。うん、確かに確かに。ゼパちゃんだけさん、おじさん。いや、ローリテーマですから。なんでそんな風に。ルリにはルリにはそうですよ。ということでね、シチュエーションを決めてしりとりをしていったんですが、まあ、結構難しかったと思うんですけども、うんうん、あの面白かったですね、めちゃめちゃ、なんか会話があっちゃこっちゃいきながら、ね、やばかったね。同じお題でも全然違ったしね。そうね。はい、すごい面白かったし、あの表現力を少しでも養えたかなと思いますのでね、まあ次回の歌ってみたはさぞ感情がこもってるんだろうなと思いますので、次回の歌ってみた各ね、みんな出すと思うんで楽しみにしておきましょう。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。